ですけれども、基本は2つなんです。主食のペレットとかチモシーをご褒美代わりに手で食べさせてほしい、はい、少しね、ご褒美みたいな感じで手で食べてくれますかね。そうですね。で手で食べたとにかくね、言葉で褒めて触ってあげてほしいです、うん、食べさせて、えらいねーって褒めて触る、これが基本です。でこれができたら3つやってほしいんだけど、そのうちの2つだけ言います。名前がついてるじゃないですか、はい、クリちゃんって言ってアイコンタクト、目と目を合わせる、で目と目が合った瞬間に食べさせてもらう、うん、これができれば多分できそうなので、うん、次はおいで、短い距離でおいでって来てくれたら食べさせてもらう、うん、できそうですよね、うん、でこれを使ってほしいわけですよ。おいでっつって食べさせて褒める、ここで治療する、うん、持って薬つけて、うん、つけた後にちょっと口の周り拭いてね、はい、で終わったらまたご褒美あげて褒めると、うん、これも治療です。前後のフォローがないと次やるときはなかなか大変なんで、ね、うん、だからこれも治療だと思ってやってください。さっき赤い光やってたんですけど、はい、近赤外線っていう赤い光で、はい、人間の正規側でよく使われるんですけど、慢性疼痛、首が痛い、腰が痛い、はい、そういう時にそこに当てて血流を良くして炎症を沈めて痛みを取ったり、うん、あと皮膚疾患、皮膚病とか怪我とかね、はい、あと脱毛とかそういうところに当ててやっぱり血流を良くする、うん、いろいろ、まあ、この子口内炎っていうか歯の根が炎症を起こしてるから、はい、そういうことでね、でもし一般状態が良くなかったら飲み薬も出しますよ。とりあえず今日は、はい、あの外用のつけ薬、はい、ヨードグリセリン、それを少し出しますかね。綿はお家で用意してくださいね、はい、チェックして、あとピンセットかな。で、まあ、これを、まあ、1日、まあ、可能だったら2回やってもらえるといいんですけどね、はい、1日1回から2回やりながら観察してください。で一般状態が体重も維持されててね、本当に元気でちゃんと食べてうんちがしっかり出てるんだったら1週間ぐらいが目安にしてください、はい、だけどそうじゃないと体重減ってっちゃうと、はい、そういう風だったらもう途中で相談してほしいんですけどね、うん、ここまでご質問あります？あ、日中結構家を空けてる時が多くて、ええ、なんか朝昼晩チェックするみたいな。あ、朝と夜です。朝と夜朝入れて、たぶん、あの、もう外に出ちゃって、まあ、1日1回でもいいですよ。あ、本当ですか。うん、大変だったら1日1回でもいいです。朝入れて夜チェック、食べてる量チェック、そうそう、1日1回掃除する時間決めて、それで何グラム食べてるかな、はい、何個出てるかな、はい、体重がおしっこちゃんと出てるかな、はい、うん、1回でもいいですよ。わかりました。部屋を清潔にしちゃった方がいいかな。それからまあお家ではさ、今呼吸早いんですけど、はい、こんな感じはないですかね。こうやってびっくりしてるから早いんですか。うん、まあ、明らかにびっくりしてるですよね、はい、まあ、お家でリラックスしてるときにこんな明らかに、これだとさ今動いてるじゃないですか、はい、そうですね、これが130回ぐらい、6秒で13回ぐらい動いてます。これは興奮して多くてリラックスして寝てるときが、あの、まあそうね、6秒で3回以下だったらまあ正常です、はい、まあお家でもね、なんか寝てる時に呼吸が早いんだったら連続の人がいいかもしれませんね、はい、ということですね。あとなんか全然かけないんですけど、結構あのゲージを噛んでるって言ったんですけど、うん、水槽の中で噛んでて、はい、何を噛んでるの？さっき金、なんかこう台を置いてて金属の、はい、それを噛んでるんですけど、うん、あのかじり木とか与えてます？ああ、なんか上げてたんですけどすぐダメにしちゃう、すぐダメにしちゃうっていう、うん、まあでもね、例えばあのリンゴの木なんか売ってるじゃないですか、本線でと、はい、そういうのをあげた方がいいです。与えるとか、それかもうあの枝とかね、はい、割り箸とかですか？割り箸でもいいし、枝とかをもし拾ってくれると大丈夫だったら、はい、そういうのをちょっと干して置いてあげるとかね、うんうん、やっぱかじるのがないとあのなんですね、それさ、うん、それからあとチモシーも今これ柔らかいとこしかないから、はい、硬いところもあげてくださいね。硬いところのチムシを食べた方がいいですよね。あ、そう、噛むのが仕事みたいなところがあるかな、うん、すごいなんか水槽を掘ろうとするんですよ、こう壁をずっと掘ろうとしてて、それはどうしたのかなと思ってるんですけど、そういうストレスとかも、潜りたいのかな、
壁を下を掘るんじゃなくて壁をずっと掘って出たいということかな。あの部屋んぼさせたりすることあるんですか。あ、なんかさせたりしたんですけど、なんかあんまり嬉しくなさそうっていうか、なんかずっと隅に固まってるみたいな。あ、そうなんだ、はい、慣れてないからですよ。だから慣れたら、うん、これやるときは部屋の中じゃで、あのケージの中じゃできないじゃないですか。だからこれをちょっとやってあげてくださいよ。はい、そうです、はい、そうするとだいぶ慣れて、でこれ毎日やらなかんですよ。はい、たまにじゃ、はい、1日1回、最低1回、やれれば2回、3回やってくださいね。はい、はい、じゃあ1回止めちゃいますね。